カズナリさん、お誕生日おめでとうございます。今度寮の中庭で野菜を育ててみませんか。明日もいい一日に。カズナリが誕生日だからってしつこくツーショット求めてくる。仕方ない、一枚だけだから。あんたと寝たい。おめでとうございます。いつもは言わないっすけど、三好さんの明るさに助けられてます。あれ、まだ起きてんすか。カズナリおめ、誕生日記念にインステライブやってみる。もち、俺は茅ヶ崎至るで出ますけど。もう寝た方がいいんじゃない。カズのバースデーね、めでたいよ。今日はアゲアゲ水産よいちょ丸で行くね。夜更かしは我が国の方。世界の可愛いキャンディ50選。カズナリがインスタで気になってたらしいから集めてきたよ。夜更かしか。群青の岩絵の具だ。たまたま見つけて綺麗だったから、カズナリに。花火を描くのに必要だろ。眠れなくなることくらい。カズナリ、誕生日おめでとう。約束してた買い物いつ行く。バッチリ似合う夏服選んであげる。天魔の寝言が。カズくん、誕生日おめでとう。今日は学校で流行りの映えスイーツを用意してみたよ。と、おっきなキャンバス用意したよ。まずはカズハギはずっと友達さんはと、昨日の三角の夢の続き。みんなからの愛たくさん受け取ったよ。マジ感謝。1年かけて100倍返しだ。もしかして誕生日おめでとう。やっぱカズさんしか勝たん。それなで、使い方合ってる。あれ、眠れない。カズナリーハッピーバー。今日は一日天上げで行っちゃうよ。お前何やらせてんだよ。ああ、カズナリさん誕生日おめえ。写真っすか。うまく笑えてるといいんだが。
ああ、これか。今日はカズ君の誕生日。レジぴったりにライム送ったけど、一番乗りできたかな。今日カズナリがデザインしたキャンディーを作るの楽しかったな。また作ってみないか。お疲れ。さっきジューザにも渡したんだが、劇団の SNS での宣伝には三好のアイデアにかなり頼っている。いつもありがとな。ずいぶんお疲れだ。誕生日おめでとう。カズナリさんの指揮官ならメイクも得意そうだよな。試しにやってみね。今日も下校。おたおめビッグラブ。カズくんしか勝たんって、あれ、使い方合ってる？夜風が気持ちいいです。三好、おめでとう。運転中に写真を撮りまくるのはやめてもらいたいが、今日は許すか。晩飯は町内。カズナリはいつも面白いマシュマロくれる。今度そのお店に俺も連れてってほしい。ハピバちゃんなのだよ。今年もてんやげハッピーなバースデーにしたまえ。カズ、おめでとう。最近気になってる国があるんだけど、今度一緒に行ってみない？暗くなってきたね。三好にはよく店の内装のアドバイスをもらっているが、いつも助かっている。ありがとう。